私も黄昏の道で彼の名を呼んだことがあります。片思いだから彼に聞こえないようにこっそりと。でもあと1年とちょっとで卒業してしまいます。せめてこの思いだけでも伝えたい。恋の終わりは立ち去るものだけが美しいと言うけれど、ちゃんと気持ちを伝えなきゃ未来の私に叱られると思うのです。中島みゆきの別れ歌をリクエストします。ペンネーム恋の赤い橋。よく同窓会なんて行く気になるよ。なんで急に同窓会に出る気になったの？今まで一度も行ったことなかったのに。言い訳のための同窓会なら出んなよ。待って、そんなんじゃない。じゃあ何なんだよ。柏原くん、感じなんだってね。来てくれるような気がしてた。秋、修学旅行の時とってもドラマチックな失恋したのよね。実は私も。どうしてギター持ってきたの？実はこのギター藤沢なんだ。あいつお前のこと好きだったんじゃないの？気になるから倉田のことからかってたんだぜ。俺が倉田を好きだったからだよ。どうして今頃そんなこと言うの？だってやり残したことをやり残したまんまにしておくのも大人のたしなみじゃない？別れ歌今夜も口ずさむ。